北朝鮮を読むスタートします。編集局長の言です。金正日が亡くなってからわずか1年3ヶ月。北朝鮮全土のすべての国民は3年もを強いられ、結婚すら禁じられていました。ところがその頃、平壌のある高価な宴会場では、モランボン楽団の華やかな語演が響き渡っていたのです。花嫁はキミョジョン、そして彼女の隣に立つ花婿は全国から厳選された30人の候補者の中から最終的に選ばれた男性でした。身長175センチ以上、軍務経験あり、キミルソン総合大学出身、そして男性な容姿まで、まるで王室の配偶者を選ぶかのように選抜された30人。ジャンソンテクは直接花婿に軍の身分証を手渡しながらこう言いました。人民軍総政治局指揮部の勝者同士。この男性は一体誰なのでしょうか。そして彼はどのようにして30人のライバルを退け選ばれることになったのか。そして北朝鮮権力の頂点へと上り詰めることになったのでしょうか。2013年3月上旬、平壌。当時シリア駐在北朝鮮大使館で勤務していたある外交官が出張で平壌に入りました。彼の寄付と希望はある日の夕方、特別な行事に招待されて外出しました。そして翌日の明け方4時から5時ごろ、酒に酔った状態で帰ってきたのです。寄付の顔には興奮が満ち溢れ、希望は酒によってよろめくほどでした。彼らが目撃したのは北朝鮮史上最も矛盾に満ちた光景でした。姫様が今日結婚式を挙げられた。寄付の一言に外交官は衝撃を受けました。姫様？それはキミョジョンを指す隠語でした。しかしもっと衝撃的な事実が別にあったのです。金正日が亡くなったのは2011年12月。そこからわずか1年3ヶ月しか経っていない時期でした。北朝鮮では偉大な首領が亡くなると国全体が3年無に服さなければなりません。この期間中、一般の住民は結婚式なんてもちろんのこと、笑うことさえ控えなきゃなりませんね。もし若い男女がこの期間中にあえて結婚したら、将軍様への忠誠心がないという材木で非難され、最悪の場合、管理書送りでした。だから人々は家で静かに誰にも知らないように結婚式を挙げなければならなかったのです。ところが、キミョジョンの結婚式は違いました。結婚式場には北朝鮮の最高権力層が集結していました。花嫁のキミョジョンは清楚な漢服を着て立っており、その隣には身長180センチで輪郭のはっきりした端麗な容姿の花婿が立っていました。希望の表現を借りれば、とってもハンサムな男性でした。この花婿は、キミルソン総合大学の特設クラスで、キミョジョンと一緒に学んだ同期生でした。結婚式の実質的な主催者は、同時北朝鮮ナンバー2だったジャンソンテクでした。彼は、金正恩の義理の叔父であり、金一族の長老として花婿に直接身分証を授与しました。朝鮮人民軍総政治局総指揮部の幹部として階級は少佐、
卒業と同時に人民軍総政治局という北朝鮮軍最高の権力機関に配置されたのです。通常北朝鮮で大学を卒業したばっかりの青年がつける職ではありませんでした。そしてチャンソンテクの歓迎式が始まりました。40度を超える北朝鮮ウイスキーにビールを混ぜた爆弾酒を花婿の前に差し出し、一気に飲み干すよう強要しました。金正日の妹である金正日が完全に泥酔させてはいけないと止めましたが、チャンソンテクは耳を貸しませんでした。男は酒量がどれだけ強いか見なければならねえ。花婿は結局その酒をすべて飲み干し、チャンソンテクは満足げに叫びました。やはり酒量も大丈夫だね。これは単なる終焉ではありませんでした。権力の序列を確認し、新参者を手なずける儀式だったのです。宴会場には北朝鮮最高の応援団であるモランボン楽団が招待されていました。華やかな衣装を着た団員たちが舞台で歌い踊りました。そして最も衝撃的な瞬間が訪れました。なんと金正恩とイ・ソルツが直接舞台に上がり、二重唱を歌ったのです。曲名は祝福します。彼らの新しい家庭。最高権力者が直接妹の結婚式を祝う歌を歌ったのです。最後の曲は世の中に羨ましい。参加者全員が手をつないで一緒に歌い、結婚式は大団円の幕を閉じました。この場には金正日の長男金正철も家族と共に出席していました。しかし彼は隅に静かに座っていたといいます。すでに権力序列から押し出された彼は、家族行事に呼び出された添え物に過ぎませんでした。同じ時刻、北朝鮮の一般住民たちは3年もの期間という理由で結婚式を挙げることも、まともに笑うこともできませんでした。配給は途絶えて久しく、市場で命がけて商売をしなければ食いつなぐことができませんでした。2014年9月、シリア任務を終えて帰国した外交官は、寄付の提案でテソン山革命烈士陵を訪れました。北朝鮮の幹部たちは祝日にこのような聖地を義務的に訪問しなければなりませんでした。次に彼らは고영이の墓所へと向かいました。고영이は金正恩とキム・ヨジョンの母でした。墓所に花を供えようとした瞬間、後ろから声が聞こえました。室長お父様。振り返ると、キム・ヨジョンと彼女の夫が立っていました。キム・ヨジョンは寄付に近づいて丁重に挨拶しました。私たちの母の墓所を訪ねてくださり、ありがとうございます。そして外交官の家族全員と握手を交わしました。しかし外交官の視線はキム・ヨジョンの夫に釘付けになりました。彼は軍服を着ていましたが、階級が上座だったのです。結婚式の時に受けた階級は少者でした。わずか1年余りの間に2階級も昇進したのです。北朝鮮でこれはほぼ不可能なことです。一般の軍人が少者から上者になるには最低でも10年以上の歳月と特別な功績が必要です。後で寄付に尋ねた時、その答えはさらに衝撃的でした。姫様のご主人は人民軍総政治局総指揮部で軍団指導担当の副部長をされている。上者の階級で副部長というのは名目上の階級に過ぎず、実質的には調整級がつくべき地位でした。しかも人民軍総政治局総指揮部は北朝鮮軍のすべての人事を左右する革新的な権力機関です。軍団長も
軍団政治委員もこの部署の顔色を伺わなければなりません。30代前半の青年が北朝鮮軍全体を動かせる位置に上り詰めたのです。そして2015年4月、もう一つのニュースが伝わりました。キム・ヨジョンが娘を出産したというのです。北朝鮮が輸入した育児用品はすべて女の子のためのものでした。ピンク色の服、女の子用のおもちゃ。結婚2年でキム・ヨジョンは母親になりました。その後、キム・ヨジョンはもう一人の子供を出産しました。息子でした。2025年1月、平壌5月1日競技場で開かれた年越し公演。北朝鮮の朝鮮中央テレビは、キム・ヨジョンが男の子の手を握り、女の子と共に並んで歩く姿を放映しました。10歳ほどに見える娘と、それより幼い息子、キム・ヨジョンの家族が初めて公式の場に姿を現したのです。韓国国家情報院は、この子供たちがキム・ヨジョンの子女である可能性を分析中だと明らかにしました。しかし北朝鮮は依然としてキム・ヨジョンの夫が誰なのか、子供が何人いるのかを公式に明らかにしたことはありません。それではキム・ヨジョンの夫はどのようにして選ばれたのでしょうか。2012年9月、チャン・ソンテクはキム・ヨジョンのために特別なプロジェクトを始めました。それはキミルソン総合大学に6ヶ月家庭の特設クラスを作ることでした。これは公式には存在しない家庭です。キム・ヨジョンが正式の4年家庭を経ずに即成で卒業証書を得るために作られたものですが、実際の目的は別にありました。それはキム・ヨジョンの配偶者を探すこと。チャン・ソンテクは全国から30人の男性を選抜しました。選抜条件は非常に具体的で厳しいものでした。第一に、朝鮮人民軍服務経験があること。第二に、労働党員であること。第三に、キミルソン総合大学卒業生または修士課程の学生であること。4番目に、身長が175センチ以上であること。5番目、容姿が男性であること。出身成分、学歴、軍歴、そしてさらに身長と容姿まで。これは事実上、王室配偶者選抜でした。30人のエリート男性たちが6ヶ月間、キム・ヨジョンと一緒に勉強しました。彼らは皆、北朝鮮最高の条件を備えた青年たちでした。しかし、その中でもたった一人だけが選ばれました。身長180センチで、目鼻立ちのはっきりした美男子。彼は30人の表彰者を退けてキム・ヨジョンに選ばれました。当然ながら教授たちはこの特設クラスの本当の目的を知っていました。しかし北朝鮮で白頭ゲットについて軽々しく語ることは命がけのことです。キム・ヨジョンはスイス留学時代に男性と付き合う機会がありませんでした。厳重な監視の中で勉強だけをしなければならなかったのです。大学に入ってようやく同年代の男性たちに会い、チャン・ソンテクが厳選した30人の中から最も気に入った男性を選んだのです。そしてその選択は一人の男性の人生を完全に変えてしまいました。キム・ヨジョンの夫の物語は単なる権力一族の結婚ストーリーではありません。これは北朝鮮という体制がいかに二重的で矛盾に満ちているかを赤裸々に示す証拠です。2500万の北朝鮮住民には3年もを強制して結婚すら禁止したのに、権力層はモランボン楽団を呼んで盛大な宴会を開きました。一般人がそうしたなら即座に逮捕されて管理省に連行されたでしょう。
白頭血統には別の法律が適用されたのです。そして一人の青年はただ誰と結婚したかという理由だけで1年で北朝鮮軍全体を左右する革新権力になりました。努力や功績ではなく血縁とコネが全てを決める社会。キム・ヨジョンの華やかな結婚式の裏に隠された2500人の沈黙と空中を、一人の青年の超高速昇進の裏に隠された北朝鮮権力の腐敗と堕落を、北朝鮮の2500万住民もいつかは自由を享受する日が来るまで、私たちは真実を伝え記憶しなければなりません。今日のお話はここまでです。この動画が参考になったなら、ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。次の動画でまたお会いしましょう。ありがとうございました。